始まりました、ジェイコム福岡人図鑑。今日はあの高校の体育館にお邪魔してるんですけども、ここで歌ってもよかですか？ありがとう、ちょっと大きな声で歌わせてもらいます。番組の歌です。ジェイコムからお届け、福岡人図鑑。ありがとうございます。拍手までいただきました。はい、ジェイコム福岡人図鑑、この番組は福岡を舞台に活躍されている方、そして団体を人となりに触れながらご紹介をしています。案内役は私、岡部八郎、岡八です。そして今回のゲストは高校バスケット全国屈指の強豪校です、福岡第一高等学校男子バスケットボール部監督の井出口隆さんです。監督、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。どうも。はい、こちら側ですね、福岡第一高校の、体育館、正式には何という場所ですか？記念体育館ですね。記念体育館ですね、はい、あのバスケットボールコートが2面あります。はい、ここであれですよね、もちろん福岡ナンバーワンを目指し、もちろん全国ナンバーワンを目指していく日々のトレーニング、みんな走り回りをしたいところですよ。そうですね、はい。部員は今何人おらしたとですか？今100人です。100人、はい、3桁いきましたね、はい、だってもう全国ナンバーワンですね、取ってらっしゃる第一高校バスケット部なんで、全国の中学校のバスケットの上手い選手がみんな九州行きたいって、第一高校でバスケットしたいってみんな思ってましたわけですよね。まあ、上手い選手ばっかりじゃありませんけどね、はい、とにかくバスケット好きな、好きな、もう3度のご飯よりもバスケットっていうような子どもたちがたくさん、はいはい、来てくれてます。若い頃、そして今の井出口監督のようにバスケット大好き、はい、皆さんが集まってるんですね、はい、なんか同じ思いを持った人がここに集まってるというのはなんか嬉しいですよね、はいはい。今日はいろいろとお話よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。そんな井出口隆監督のプロフィール、私の方にありますのでご紹介させてください。井出口隆さん、日本体育大学を卒業された後、中村学園女子高校に赴任されまして、その後1994年から福岡第一高等学校に就任されました。男子バスケットボールを総部作られました。なかったんですね、その頃。ちょっとその話ゆっくり聞きます。ですね、はい。そして就任5年目の1998年にインターハイに初出場されまして、2004年にはインターハイでチームを日本一ですよ皆さん、日本一と導きました。全国屈指の強豪校へと押し上げました。前回ですね、ライジングゼファー福岡 の、 あの社長さんとインタビューをさせてもらったんですけども、あそこに重富兄弟、周樹さんと結城さん、はい、入られたんですね。こう福岡第一高校で高校の時プレーして、もちろん日本一になって、そして専修大学に行かれたんですね。 そうです、はい、そして福岡でこれからまたあれですね、今季10月から以降ずっとバスケットボール熱が福岡で沸き起こりますね。ぜひね、そうなってくれると嬉しいんですけどね。いいですよね。はい、そんなお話をまた伺います。それからインターハイ優勝が4回ですよね。2004年から、はい、まあ、2019年まで4回ありました。ウィンターカップというのがありまして、こちら2018年から19年の2連覇ですね、はい、2連覇すごいです。で、優勝が4回ですね。2005年から16年、18年、19年といった成績も残しておりまして、ね、先ほどお話したように現在 B リーグですね、活躍する選手もたくさんいるということですね。というわけで福岡第一高校のバスケット部監督として活躍されています井出口隆さんに今日はいろんなお話を伺います。よろしくお願いします。さあ、この井出口監督が福岡第一高校のバスケット部の監督として、まあ、もちろんね、日本一のいろんな足跡を残してこられてるんですけれども、ここの第一高校にそのバスケット部が最初男子ですか、はい、女子はもちろんね、有名、はい、ずっとありますけども、はい、最初なかったって話は本当ですか？そうなんですよ。何年頃ですか？私が来た時なかったんですね。で、僕らの高校生ぐらいの時にあっただろうと思うんですよ。ただもう、なぜか女子だけという、はあ、ちょっとなかなか少ないですね。どこの学校もバスケット部ありますからね。その時にまあいろんなご縁があって、こちら第一高校が先生になられて、先生ですよね。だから体育の先生ですよね。体育ですね。ですよね、はい、でもちろん体育の先生もしながら顧問としてバスケットされたってことですけど、なんかそういう始めるきっかけなんかあったんですか？
本校がその頃から土曜日をですねパラマの日と言いまして、はい、パラマパラマパラマってまあ個性という意味のサンスクリット語です。あ、はい、あでも第一高校って芸能コースとかいろいろありますもんね。一人一人でいいところを伸ばしていこうという学校ですから、うんうんうん、でその個性の日ですね、はい、で、バスケットボールパラマというのをここで始めたんですね、はい、土曜日だけ。そうするとまあ100人ぐらい特に男の子中心に来ました、はいはい、スラムダンク世代の出ました。あの子大人気でしたよね。まあ、先生やろうやって感じで来てくれて、クラブはないけどもうバスケットしたくしょうがないって子がみんないたんですね、はいはい。あまりにやっぱこう予想以上に多かったので、まあ、校長に掛け合って先生もクラブにしていいですかとこう、で6月1日にクラブ活動に認められたというまあその日がだから創部記念日というふうに僕ら言ってるんですけども、もちろん初代監督、はいはい、で僕も第一高校のバスケット部が気になって気になってしょうがなくていろんなネットで見てたら第一高校のバスケット部は練習は2倍すると書いてあったんで、当時から2倍やってたんですか当時はここ使えない、ここはバレーボールとバドミントン部の体育館でしたので、バスケットできないじゃないですか。だから場所がないわけですよ。だからまあ朝の時間はどちらのクラブもやらないなっていうのがちょっと分かったので、狙いましたね時間の隙間を、朝早く来いとこう、で学校としては学校の皆さんにはこう掃除させてますとこう体育館の掃除をさせてますというような名目で、はい、そして体育の先生ですからね体育館のこう掃除とかするのは当然ありますね、当然のことなので、はいはい、それをバスケット部の生徒を手伝わせています、はい、シュート打っとけという、まあ、上手な口実を作りましたね。それはでも若い子たちって僕らもそうでしたけど早起きって苦手じゃないですか。苦手です。まあ、好きなことやったら走っていくとでしょうね、やっぱり。だから遅刻ゼロですね。すごいバスケット部には遅刻しないって、これまずこれで、はあ、はい、なるほど。それからあれですか、仲間たちというか部員も増えていったんですか。まあ、その100人近くいたパラマの子たちがこうだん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 少なくなりまして、減ってた、はい、その子たちの中で残ったのは最後3年生の時に3人と2年生が2人、5人じゃないですか。100人で女の子のマネージャー2人のこの7人です。はい、でもこれがもういまだに僕の本当心の支えですね。まあ、それからまあいろんなきっかけがあって、それが何年前になりますか。27年になりますね。27年でしょう。そしてあれよあれよっていう間に100人の今部員さんになったっていう、はい、まあ、その間にいろんな紆余曲折はあったかと思うんですけれども、順調に増えていったんですか、バスケット部員は。増えていったんですよね。でただ途中僕が少し東京の方に日本協会の仕事っていうか、はい、お手伝いを少しやらなきゃいけなくなった時に、やはり少しちょっと部員を減らそうと、うん、思って意識的に減らし始めたんですけど、そうするとチーム弱くなってしまって、全国大会でも1回戦負けなんていうところまでちょっとなってしまったの でちょうどその日本協会の仕事が終わったところぐらいからもう一度積極的に受け入れるようにして、そうするとチームも強くなりました。井出口監督がその指導者として、なんかやっぱり僕がバスケットやってたらなんか試合に出れんってやったらやめろかなとか思ったりするんですけども、そんな時になんかかけてる言葉とかなんか思いってはどうなんですか。もうやっぱり部員も多いのでね、そのなかなかうまく伝えることは難しいかもしれないんですけど、とにかくおはようとさようならだけは全員やろうと心がけています。まあ、それとあとはまあ、彼らよりも早く体育館に来るっていうのが、はい、僕の井出口監督、はい、ご自身が、まあ、今ちょっと授業もあまりないので、はい、できるだけ先にいて子どもたちを迎え入れる、うん、もう
なんなら僕が掃除して待ってるっていうのが僕の中ではすごくこう快感なんです。井出口監督、いろんなスポーツの監督いらっしゃいますけど、まあ、ご自身を自分で分析するのは難しいかもしれませんが、自分はどんな監督っていうか指導者だっていうふうに思ってらっしゃいます？まあ、だいぶ年齢もいってきて、今おいくつですか？58です。58、はい。まあ、少し昔の生徒からすると変わってきたなとは言われますけども、まあ、基本的には厳しいと思います。厳しい監督であろうと思います、はい、厳しいというのは、まあ、人間的にとかそういうこともかもしれないですけど、要はもうバスケットボールに対して厳しいということですか？はい、そうですね。ただ、好きだゆえに、うん、高校生という非常にこうちょうど子供から大人に変わっていく一番いい時を僕は3年間見せてもらってるかなと思うんですね、はい、だからこそやっぱり頑張らせなきゃいけないことだとか、うん、負けちゃいけないことっていうのはしっかり、はい、教えていきたいなと思います。それと、まあ、僕以上にバスケットを好きにさせて卒業させたいなという。あ、いいですね。いや、最近まあ、若い人、中学生、高校生とかスマホをいっぱい使うんで、なんかスマホですぐまあ、ググるっていうか、分からなかったらすぐ調べて、あ、こんな内容ですよってすぐ答えを出しますよね。だからよく、まあ、僕らの周りのみんなが言うのは、今の若い人ってすぐ結果を求めるよねっていうふうに言うんですけども、それはどうですか？バスケットボールとかスポーツの世界ではすぐ結果出ませんよね、ずっと。まあ、僕らは農業をやっている方に近いと思いますね。だから毎日こう水をやったり、もう日が照ってるかどうかで作物がね、どうだとか、雨もあれば風もあれば台風もあればっていう中で守りながら、はい、そして育てていくっていう感じですから、本当にやっぱりスポーツってのは本当に近道がないし、本当にもう毎日のほんの少しずつの努力が実を結ぶものなので、だからこそやっぱりスポーツ残さなきゃいけないなと僕は思っています。まず何よりも生徒が毎日成長するわけですよね、はい、ただ成長するだけじゃなくて時々交代しかけることもありますけど、それはやはりこうできるだけ長い時間一緒にいてあげて、彼らは迷惑かもしれませんけど、はいはい、1分1秒でも長く一緒にいて、まあ、余計なことは言わなくてもいいと思うんですけど見てあげて、はい、何か気づいてあげれればなというふうには、そういうふうに思えるようになってきました、はい、いや、僕ら素人からこう見てると、いろんな第一高校のバスケの戦いとか見てて、あんなすごい作戦をいつも教えてるんだろうなと思ってるんですよね。それは違いますね。そうですね、うん、それだけじゃないですよ。もっと手前の心の部分ですね、やっぱりね、メンタルの部分ですか？そうですね。なんかそれが現れるようなチームだったり試合だったりプレースタイルっていうふうに僕は思ってやってますですよね、はい、いや、ちょっと手元に先ほどちょっと手に入れたんですけども、この井出口貴史監督、福岡第一高校バスケットボールのですね、監督の走らんかっていう本が、これ今年の7月にですね出ておりますけども、東京の出版社から、この中にですね、勝ちながら同時に人として成長させ心も育てるという、これがやっぱり井出口流でしょうね、やっぱりね。まあ、そんな偉そうなあれじゃないんですけどそれはライターの方がそう書かれたんですけどね。ですね、はい、目標は常に日本一、これはまあ技術的な分でも日本一、メンタル面でもですね、そうですね、心の分でも日本一の高校生であれっていうなんか思いを今私感じました、すごく。井出口監督は、はい、まあ、監督としてもちろん学校の先生、校長代理としてもいろいろあるでしょうけど、指導者としてなんか大切にされていることっていうのはどんなことですか？やっぱり辞めさせないことですね。あ、部活、はい、バスケットボール、まあ、部活もそうです、当然学校もそうなんですけど、学校も、はい、始めたからには3年間頑張ってやれば何かあると思いますから、うん、はい、
ただあれですね、このここ1、2年のコロナ禍でいろんな方がやっぱり続けたいけど諦めなきゃいけないこともあったと思うし、対外試合も全然できなかったでしょ。そうですね、もう特にこの8月から全く、はいはい、まあ、活動もできなかったし、はいはい、僕もなんかウクレレをちょこっと教えてるんですけども、ずっと休みになるとやっぱりやめようかっていう方がいらっしゃるんですよ。その時僕らはズームでずっとウクレレやったりしたんですけど、うん、バスケットはちょっとズームでやるわけいかんでしょうし ね。ただまあトレーナーさんたちが、はい、ズームでトレーニングを配信してくれて、それをねそれぞれ自宅でやってくれたりとか、はい、9月になって一部の生徒だけ戻せたんですけど、はい、まあ、その子たちの練習を、まあ、チームのマネージャーが取って、はい、あとアシスタントの先生たちが撮って、それをまた練習終わった後にみんなに配信してくれて、まあそういうのを見て、まあ多少なりモチベーション上げてもらって、はい、はい、気持ちを切らさないように。あ、大事なことですね、はい、うん、時々僕も LINE したりいやいや、そう、結構豆さん大事ですよ送り手側からしてもですね、はいはい、じゃあやっぱりまあ指導者というかみんなを引っ張っていくものとしては、始めたからにはやめないで続けようねっていうことをずっと井口さんも思ってらっしゃる、ね、ということですよね、はい、だってバスケットボールをこれがじゃあ社会でどう生かせるかっていうのは見えないけど、いろんな場面で生かされますよね。営業マンになろうが何にしようがですね、絶対生かされるものがありますよね、バスケットボールの中に、ね、凝縮されたですよね、まあ、そう思ってくれるようにですね、うん、はい、なってほしいなと思いますね。そして指導者としてずっとまだもちろんこれからも続けられる井出口さん、監督自身も健康で、はい、走り回らない監督でしたよ、これが。そうですね、はい、顔色もいいし全然問題やっぱり聞きたいのは、これからまあずっとこのね、あの高校とか先生を100歳まですることはできないと思うので、まあ、第2第3の人生をもしちらっと考えてあるとしたら、ちょっとこげなことしてみたいやみたいなのがあったら、ちらっとテレビで言える範囲で結構でございますので教えてもらってよろしいですか。まあ宝くじを当たるというのが大きな前提はあるんですけど、私も高校生の時は買ってますけど、はい、当たりませんけど、なかなか当たらないんですけど自分が自由に使える体育館っていうものを手に入れてですね、はい、でまあ24時間いつでもバスケットができる、はい、そこの僕は館長をするという。それはじゃあ近くの小学生とか、そうですね、例えばレディースでもうみんな何でもいいですか、おばあちゃんバスケットボールチームのよかですか、はいはい、へえ。みんなにバスケット、はい、ゴールをこの辺作ってもらってバスケット作って、ね、はい、あそこに打てと、はいはい、で走って、はい、いやそしたら子供たちとかそれから女性の方、例えば主婦のバスケットボールチームとか、はい、みんな来ていいような体育館ですね。そうですね、はい、何体育館という名前しますか。うん、まあ、出口アリーナぐらいで、うわ考えてましたかっこいいですね、入口アリーナ行ってみたいですそれ、でまあさすがに出口さんは時間をねものすごく大切するから24時間いつでもいいよみたいな感じの、はい、ですよね。それは地域であり世代 あのいろんなこうコミュニケーションが生まれますね、新しい。そうですね、はい、まあ、できたらプロでも は、そうですね、プロになりたい人だとか、そしたらお昼だとか仕事がある人は夜だとか、うんうん、で子どもたちはその放課後の時間ですとか、はい、最近なんか企業でも体育館を、ね、持ってらっしゃるとか増えてきましたけども、やっぱりそういう何か人のこう心と健康とか含めてのなんか心が成長していく器ですか。それはやっぱりあったらいいですね。そうですね、ぜひ宝くじに当たることを祈っております。まずそれ買ってくださいよ、その前に宝くじ買ってます。買ってますか。そうですか、頑張って買ってますでもそんななんかまあこういうなんかお話ができてですね、夢が広がる、夢が一番いい、楽しいですね、はいはい、はい。やっぱりあのコロナ禍なんでこんな風に笑ったりとか運動したりとかしてですね、やっぱり心発散するのが必要ですね。そうですね、はい、はい。今日はあの福岡第一高等学校の、男子のバスケットボール素晴らしいです。もう福岡一ではなく日本一をいつも目指しているですね、バスケットボール部の井出口隆監督に本当楽しいいろんなお話をございました。ありがとうございました。これからも応援しております。ありがとうございました。